ダイナマイト、バットマン。この名前を聞いて、ゲームファンの皆さんは、きっと興奮していることでしょう。前作、バットマンの続編として、今回も横スクロールアクションゲームとして、登場しています。前作では映画のような、雰囲気を持っていましたが、今回の、ダイナマイト、バットマンは、アメリカンコミックスタイルで、デザインされています。バットマンの登場シーンや、ステージクリア時の一枚絵も、アメコミ調で非常に魅力的です。背景のグラフィックも、細部まで綺麗に描かれており、そのクオリティの高さには驚かされます。プレイヤーは横スクロールの世界で、敵や様々な罠に挑戦します。通常の武器だけでなく、コンテナを破壊することで、手に入る4種類の特殊武器も使用可能です。しかし、このゲームの難易度はかなりのもの。前作と同じく死んで覚えるスタイルのゲームプレイです。しかし、無限コンティニューやパスワード機能があるので、根気よく挑戦すれば、いつかはクリアできるはずです。ゲームの内容だけでなく、グラフィックやサウンドも非常に高い完成度を誇っています。ダイナマイト、バットマンは、ゲームファンにとって、見逃せない一作と言えるでしょう。グラディウス2、シューティングゲームファンにとっては、非常に特別な存在です。ナンバリングとしては、2となっていますが、実際にはシリーズの3作目として、グラディウスシリーズを一躍有名にした作品として知られています。前作、前々作の良い要素を継承しつつ、新しいギミックや装備の選択など、新たな要素を取り入れた、正当進化とも言える作品です。特に、プレイヤーが選べる4種類の装備は、それぞれ異なる特徴を持っており、プレイスタイルに合わせて選ぶことができます。このようなバランスの良さから、グラディウス2は、シリーズの中でも、特に評価が高い作品となっています。さらに、現代の PS4 をはじめ、多くのゲームハードで、楽しむことができるのも、その人気の証と言えるでしょう。アーケード版とファミコン版は、ハードのスペックの違いから、大きなアレンジが施されています。しかし、それによってファミコン版は、ほぼオリジナルの作品としての、魅力を持っています。アーケード版の良さを追求しつつ、ファミコンの特性を活かした、アニメーションやギミックが、この作品を特別なものにしています。確かに、ファミコンのハードの限界を、追い詰める形での制作となったため、ちらつきなどの問題は存在しますが、その点を差し引いても、非常にハイクオリティなゲームとして、多くのファンから愛され続けています。アキラ、このタイトルは、大友克洋先生の超能力漫画の名作を、原作としたアドベンチャーゲームとして、ゲームファンの間で知られています。当時、多くのファミコンゲームが、原作のストーリーを無理やりゲーム化する、傾向にありましたが、アキラ、もその一例と言えるでしょう。ゲームシステムとしては、選択肢を間違えると即ゲームオーバーとなる、非常に厳しいアドベンチャーゲームです。ストーリーは、アニメや原作とは異なり、当時新しく公開された映画版を元にしています。この映画版の内容を知らないと、ゲームを進めるのは非常に難しい。映画版に基づいた選択肢を選ばないと、ゲームは進行できないのです。このため、映画版を知らないプレイヤーは、選択肢を総当たりで試すしかない、という非常に手強いゲームとなっています。一方で、グラフィックや BGM は、
原作のアキラらしさをしっかりと取り入れており、その点では高評価です。しかし、ゲームとしての難易度や不親切な設計から、コアなファン以外には難しいかもしれません。多くの人が子供の頃には、アキラの深さや面白さがわからなかったかもしれませんが、大人になってからその魅力を再発見する。そんな経験をした方も多いのではないでしょうか。ゲームやアニメ、それぞれの作品には、年齢や時代によって変わる魅力があるものですね。グレムリン2。このゲームは、サンソフトが映画とのタイアップで、リリースした作品の一つです。サンソフトは、この時期に、映画とのタイアップ作品を多く手掛けており、グレムリン2もその流れを汲んだ、見下ろし型のスクロールアクションゲームとして、ゲームファンの間で知られています。ゲームのストーリーやあらすじは、映画の内容に忠実に作られています。プレイヤーは、映画でも大変人気のある、人工生命体、ギズモを操作します。映画ではそのふわふわとした見た目が、非常に可愛らしいのですが、ゲームのデモ画面では、その描写がリアルになっており、ちょっと驚くかもしれません。しかし、実際のプレイ画面では、ギズモはデフォルメされており、その可愛らしさがしっかりと表現されています。ゲームのステージ構成は非常に難易度が高いと感じるかもしれません。特に動く足場を乗り継ぐ場面や敵が待ち構えている箇所はプレイヤーの技術を試される場面が多いです。しかし敵を倒すことで得られるお金を使ってアイテムを購入してパワーアップすることができたり無限コンティニューが採用されているため、根気よく挑戦すれば、クリアすることができるでしょう。グレムリン2は、その難易度とゲームバランスの良さで、多くのゲームファンから愛されています。もしまだプレイしたことがない人は、ぜひこの機会に挑戦してみてください。スレイダーグローリー。このタイトルは、ハル研究所が手掛けた、コマンド選択型アドベンチャーゲームの、名作として知られています。殺意の階層、や、ヤジキタ道中、に続き、ハル研究所が開発した3本目の作品として、ゲーム界に登場しました。プレイヤーは、主人公、ヒューガチューとして、突如として届いた作業用重機、メタルスレイダーの中から見つかった、地球は危機に瀕している。このメタルスレイダーの創造主を探せ、という謎のメッセージの真相を追い求めます。このゲームの大きな魅力の一つは、漫画家、ヨシミル先生による、キャラクターデザインとストーリー監修、その独特の世界観と、ハイクオリティなグラフィックや BGM により、多くのファンから愛される、隠れた名作となりました。しかし、その高いクオリティを実現するための、4年以上に及ぶ長い開発期間や、膨大な宣伝費が、結果的に売り上げでカバーすることができず、ハル研究所が独立ソフトウェアメーカーとしての、活動を撤退する一因となってしまいました。その背景を知ると、さらに深い考えを持ってプレイできる作品。もしまだ体験していない方は、ぜひこの歴史的な名作を、手に取ってみてください。クライシスフォース。
この名前を聞いたシューティングゲームファンは、きっと興奮することでしょう。コナミが誇るシューティングゲームの中でも、舞台が現代という点で、当時としては非常に異色の作品でした。物語は、東京に住む双子の高校生、アスカとマヤを中心に展開します。彼らは古代遺跡研究家の漁師のもとで、平凡な日常を過ごしていましたが、突如として古代国家アトランティスから、7つの化け物が現れる事件が起こります。この出来事と同時に、アスカとマヤは自らが、1万年前のムー大陸の戦士であったことを、思い出します。そして、未知の力を秘めた、オーラウィングという機体に乗り、化け物たちとの戦いに挑むこととなります。このゲームは、当時のオカルトブームや前世ブーム、古代文明ブームを取り入れた、斬新なストーリーが特徴です。オーラウィングの魅力は、3つの形態に変形できる点、状況に応じて変形し、臨機応変に戦況に対応することができます。さらに、パワーアップや特殊アイテムを集めることで、巨大な戦闘形態に変形するなど、派手な演出が楽しめます。知らないという人も多いかもしれませんが、その魅力は十分です。もしまだプレイしたことがない人は、ぜひこの機会に体験してみてください。クリスタル。このゲームは、セーラームーンとは一切関係がない、独自の世界観を持つ、横スクロールアクションゲームです。物語の舞台は、シルスの村です。ここにはムーンクリスタルという、満月の夜に強大な力を放つ、神秘的なクリスタルが存在します。しかし、このクリスタルの力を、悪用しようと企む伯爵が現れ、主人公リッキーは彼との壮絶な戦いに挑むこととなります。プレイヤーはリッキーを操作し、アイテムを駆使して冒険を進めていきます。システム自体はオーソドックスなものですが、ライフが1になると攻撃力が上がるという逆転の要素が組み込まれており、これが非常に面白いポイントとなっています。ステージは森や町、船など、多彩で美しい背景が広がります。ドット絵のささやかな描写により、キャラクターの動きは、プリンス・オブ・ペルシャを、彷彿とさせる滑らかさです。ただ、操作性はやや独特で、振り向きの動作が少し遅めですが、これがゲームの難易度を、絶妙なバランスに保っています。アクションとグラフィックの、両方を楽しめる優れた作品です。現在、このゲームはプレミアム価格となっており、なかなか手に入れるのは難しいかもしれません。しかし、もし見かけたら、ぜひとも手に取って、この世界を体験してみてください。俺たちしかできないプレイをしない。